演舞開演。どうも、本日はこちら日霊の具だくさん鶏ごぼうご飯を食べたいと思います。7種の具材を入っているということですね。はい、本日も時間の都合でちょっとすでに温めてあります。はぁ、和風だしのような醤油のような香ばしい香りがすごくしますね。ではいただきます。野菜といい、味わいといい、日本らしさを感じます。最初にお話した通り、和風だしというか、お醤油というか、そういう和風の香りがよく漂ってきて、それを口に入れるとごぼうやレンコンのシャキシャキとした食感、豆のほっこり食感、卵のふんわりとした味わい、鶏肉のうまみ、それらがうまくご飯と調和していて、とっても美味しかったです。和のご飯として考えると、これを上ない美味しさですね。具だくさんなのもいいですし、なのでこちらの点数とさせていただきます。建国記念日、兵士ばかりも記念かな。兵士だってお祝いしたいですよね。ご視聴ありがとうございました。コメントしていただけると嬉しいです。演舞閉演。パソコンおよびスマートフォンのアプリの方はクリックをお願いします。